あれこの人長谷川さん何してんの俺が聞きてえよ長谷川さんはそのまるでダメなおっさんって言葉通りの人ではあるけどこういうことをするような人じゃないですよ 勝手に取ってるれるか偽物じゃないねんそシトラ、会場の警備を仰せ使ってんだよさっさとジレこの野郎あっお祭り始まったね何か勝手くらいる

テクノロジーが泣いてるよ。屋台が踊通りにいっぱいねゴーグルって意外と顔が隠れるよな。銀さんそれによ、ここの連中いっつもゴーグルつけてっから、隣に誰がいても気づかねえ。確かに。騒ぎを起こそうって連中。 もう祭りに紛れてんじゃねえの 盛り上がってるかい騎士団長さ、見てるお仕事ご苦労さよく言うでしょう目で見たものが真実とは限らないってさ。 もうこの島は俺のものなんだジャンプ買いに行くか。 よろしく くしゃちょうだいあるんもう、キャットだったら。うん、なんか、変んな感じがするね。

ぶっ壊してもともとダメにしてやるね ここからゴーグルで見たものを覗き見してたんだよね選手交代だよ領主様これからはそう俺の時代だそうそうすんごい企画を用意してんのよこりゃ再生数すごいことになるよ 動画の再生数の分だけ領主様にボルトをねじ込んでいくんだよ何本まで耐えられるかなぁハハハハハ しかしこの人ずっと俺のこと見つめてんだけどマジ怖いんだけどあってめえまさか俺のことを動画でさらそうってのかふざけんなよこの野郎ねえ銀さん何か囲まれてません バーチャルなリアリティが現実を侵食してるらしいなスギさんこれヤバいですよジェネレーター壊されたら島が吹っ飛んじゃいますよ主人公こういう場合どうする い下げだ、この野郎ジャンプ買いに行くかあとよろしく頼む野郎 クルに操られてたのか。あいつを壊せば。待てしんばし。主人公。それちょっとかしな。ちょ銀さんダメですよ。こういう時は一か八かだよ。もしもし誰か知らねえけど、こいつでいろいろとやらかしてる人。 ジェネレーターってのがぶっ壊れたら島も指名って知ってたあんたあれ壊すのが目的じゃねえよな邪魔ではあんだろうけどよむしろてめえのもんにしちまえば好都合なんじゃねえのこのゴーグルだってジェネレーターっての代物でしょうが 俺たちは手引くからよまただご自由にって掘った引いていった損得勘定はできるらしいやアイリスさんキャトラ神楽ちゃんと合流しましょうあっ ゴー,グルゴーグルしたまま かだ <laughs> <laughs> 体が動くのに理屈なんていらねえさジャンプ買いに行くか。 侍が動くのに理屈なんていらねえさ。 なんだよおっとお俺のジャスタウェイ落としたら一大事だ流行ってんのかだがどうしてあいつらもあれを持ってんだどうしよを大事にしてるとこを見るとどうやら手放せねえもんらしいな どうにも面倒なことになっちまいましたねクソこんなクソ悪いあらヨった。ゴーグルをひっぺかせば正気に戻るんですがそういう仕組みかよそいつは聞けねえなお嬢さん 早く行きな。名乗るほどのもんじゃねえ。土方さん、こいつはいけませんや。どうしたこういう思考ってわけか。人垣で囲んでとどめに化け物 報復しねえとここの連中も巻き込むってかしょうねがってやらな救いようがねえですなそいつをかぶるのが条件ってならしかなせよ藤方さんゴーグルは苦手だったんじゃねえですか苦手だよ今でも吐き気がする 試合でどうにか仕上がっためちゃくちゃですよし皆さん叩き割りに行くぞおえっ土さんおい 肘方、腐れ肘方ビームの直撃で死にやしたか。ご愁傷様で。なんだってんだ街中でビームなんざふざけやがってゴーグルを乗っ取れたんだ。こいつも乗っ取ってておかしくはねえですね。 落ち着いてんじゃねえあの玉、たたきやるぞ土方さんの敵だぶっ殺してやりまさいちょっと俺死んでないから不思議なもんだ死んだばかりのあの人の声が耳元で聞こえなさ勝手に殺してんじゃねえよ弔い <noise> 合戦ってやつでさ